榊原康政の一生。1548年に堺忠直の家臣、榊原長政の次男として三河で生まれる。忠直は三河の豪族、松平氏、後の徳川氏の家臣、そのため有力な家柄ではなかった。13歳の時に松平元康、後の徳川家康に見出されて故障となる。幼少期は勉学を好み、字もうまかったと言われている。16歳で初陣し武功を挙げる、三河一向一揆。同時期に家督も相続し、康政と名乗るようになる。兄、清政は病弱であり、康政がたびたび名代を務めていた。また謀反の疑いで切腹した家康の長男、信康の教育係であり、後悔の念から隠居したとも言われている。19歳で元服し、旗本先手役に抜擢され、以降も家康の下で起きた戦いで武功を挙げる。姉川の戦い、三方ヶ原の戦い、長篠の戦い、高天神城の戦い、小牧、長久手の戦い、それぞれ23歳、25歳、28歳、34歳、37歳の時である。三方ヶ原では武田氏を打開させながら家康の居城、浜松城を守り抜き、長篠でも本陣に突撃してくる内藤正豊から家康を守り抜いた。小牧、長久手では橋場秀次軍を壊滅させる。39歳には守護池、式部の大夫に叙位、任官され、主が関東に転封となった。43歳には神津家館林10万石が与えられ、館林初代藩士となる。同時に関東総奉行として家臣を監督、江戸城の修築も務めた。館林では堤防工事、街道整備なども行った。家康の側近として支え続けた康政は徳川四天王の一人として数えられる。52歳には浮田秀家のお家騒動の調停役の一人として活躍する。浮田騒動、同年に再び主を守る。石田三成が家康を襲って中殺するという情報を得て、家康を殺害の手から守った。翌年には中央の戦いに参加するはずであったが、遅れてしまい参加できなかった。関ヶ原の戦い、第二次上田合戦。康政は家康の後継者、秀忠に従軍。しかし信濃上田の真田昌幸に足止めされてしまい、中央の戦いには間に合わなかった。秀忠は家康に怒られたが、康政の取りなしで事なきを得て、秀忠からは感謝されたという。その後、老中となり江戸幕府を支え、59歳で死去する。死因は毛脳炎の悪化であった。あとは三男、康勝が継いだが、9年後に戦死。長男の継父である孫、忠次が継いだ。これらは家康が直々に裁定したとされ、家系は幕末後も存続している。最後までご視聴ありがとうございました。よかったらコメント、高評価、チャンネル登録をお願いします。それではまた次回。